昨日の夜は普段通りに寝られましたか？もういつも通り今、緊張と楽しみとどちらの方が大きいでしょうか？多少緊張もあるんですけど、楽しみで強いです。今日からいよいよスタートですけど、どんなスタートを切りたいですか？シーズンもですけど、やっぱり入りが大事だと思うので、しっかり元気出していきたいと思います。すごい暖かくて体も動くんで、明日からもしっかり動いていきたいなと思います。練習に入る前に2人とも連絡があり